今日はスノのミロ1080のアイデアを使った曲生成を解説していくよ。前回の動画のコメント欄でミロさん本人からコメントが来てスノのクレジットをくれたので、この場を借りてお礼を述べておくね。前回の動画で挙げた不満点のいくつかはアップデートで改善されたよ。例えばサンプル機能は URL 入力ではなくスノ内を直接検索できる仕様に変わった。作成した曲をスノに直接保存できるエクスポートボタンも新たに追加されたよ。ミロで作成した曲をスノでリミックスする、それがかなり手軽にできるようになったね。今日の動画はミロのアイデア機能、これを使って元ネタとなる音を作ってそれをスノのマッシュアップなどでリミックスする、その方法を細かく解説してみるね。前回の動画ではアイデア機能についてかなり簡単にしか説明しなかったから、今回はかなり詳細に解説していくよ。まずはジャンル名選択について。最初はアンビエント系が表示されてるけど、検索すれば他のジャンルも表示されるよ。逆に言うと検索しないと出てこないよ。一覧表示は今のところ存在しない。ジャンル名を知らないと呼び出せないので、音楽初心者には少し不親切な仕様だね。対応ジャンルはおそらく100以上あるから、全部紹介するのはちょっと難しいかな。今回の動画ではいろいろなジャンルを使うから、ジャンル選択の参考にしてみてね。まずはジャパノイズを使ってみようか。ノイズ系はドラムが細かくなる傾向があるよ。ビートを選択するとドラムだけが生成される。パッチは1のままにしておくよ。この生成されたドラム音を元にしてスノでリミックスしていってみるね。ステップとシーケンサー、君のことを並べてる箱の隙間全部を君の名前で埋めてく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 。ステップとシーケンサー、君のことを並べてる箱の隙間。ミロで作成したドラムデータを使ってスノでマッシュアップやエクステンドをすると BPM やスイング、拍子などの要素を引き継いだ曲を生成することができるよ。 BPM 指定はスノのスタイル欄に 120bpm などを入れる方法もあるけど、この方法は指定する数値によって効果量が大きく変わってしまう欠点がある。例えば 119bpm ハードロックと入れてもスノは 119bpm のハードロックを作れない。でもミロで 119bpm のドラムを作ればマッシュアップで 119bpm のハードロックが作れる。スイングについても同じことが言えるね。スノでスイングと入れるとスイングのリズムにはなるんだけど、ジャズっぽい曲になる副作用がある。
ミロでスイングさせたリズムを使えば、その副作用なしにスイングの曲を作れる。前回の動画では解説できなかったから、スイング設定について簡単に説明するよ。画面上部のスイングの数値を変えると、各マスの長さが変化するよ。具体的には1、3、5、奇数マスは長く、2、4、6、偶数マスは短くなる。この設定で曲のノリが変わるので、気軽に動かして変化を楽しんでみてね。こんな風に奇数マスしかないリズムだと、スイングを動かしても変化しないから注意。最後に拍子についてだけど、4拍子以外を作るのはちょっと難しい。アイデアは4拍子にしか対応していないから、他の拍子は自分で作るしかないんだ。例えば先ほどのデータのマスを4個減らして12にすれば3拍子風のリズムにはなる。でもこのデータを使ってマッシュアップしても3拍子になる確率はかなり低いよ。その拍子らしいリズムを作らないと4拍子から拍子を変えるのは難しいね。あとはループの設定についても説明するね。先ほどは4回ループさせたデータを使ったよ。基本的にループ回数が多くなるほど生成の時にデータが与える影響が強くなる。1回もループさせないデータを使うと BPM さえ引き継げなくなってしまうよ。最低でも4回はループさせた方がいい。それ以上やるかどうかはお好みだね。右上のパッチを見てどの画面を使っているか確認したら、そのアルファベットを並べる。不要な部分は右端の×ボタンで消えるよ。チェーンをオンにするのも忘れないでね。エクステンドとマッシュアップの違いも触れておこうか。これはまあ先ほど聞いてもらった通り、エクステンドは元データの音の影響を受けにくく、マッシュアップは元データの音の影響を受けやすい。ミロは弱いシンセの音しか出せないから、ミロを素材にして曲を生成すると柔らかい EDM 風の曲になりやすいけど、エクステンドだとその影響を避けられるってこと。ちなみにカバーやサンプルなど他の機能はリズム要素を引き継ぐ力がかなり弱くて、 BPM やスイングなどの要素が消えやすい。だから今回の動画ではあまり役立たないね。次はアイデアでメロディーを生成してみようか。解説は後にして、まずは実際にやってみるね。エクステンドはメロディーを引き継ぐ効果が弱いから、メロディーはマッシュアップだけを使っていくよ。まずはアイデアで生成したデータによくあるノートレングスの問題について説明しようか。この分数の設定は音の再生する時間を調節する機能だと前回説明したね。具体的には1は16マスの長さを再生、4分の1は4マスの長さを再生って感じだよ。アイデアのドラムは全て16分の1設定なんだけど、特にキックの音はこの設定だと短すぎて本来の音が出ていないことが結構ある。キックの行は設定を見直した方がいいかも。それとメロディーのパッドの行、複数の音が同時に鳴っている部分だけど、パッドはアタックの設定がかなり遅くて音が消えてしまっていることが結構ある。キックのようにノートレングスを伸ばしたりアタックの時間を短くするといいね。
ノートレングスの話はシンセ設定の。エンベロープの話も絡んできて難しいから、細かい解説をするのはやめておくよ。音が無音、小さい音しか出ていないときはノートレングスを変えると治ることが多い。それだけ覚えておけば問題はないかな。話を戻してアイデアのメロディーの音をスノでマッシュアップした時の挙動を解説するね。ドラムが BPM などの情報を引き継ぐように、メロディーは音色とメロディーを引き継ぐよ。音色は元データの音色と似ているジャンル。ミロの音の場合は EDM 系ジャンルなら元データの音と似た音を引き継げる。関係の薄いジャンルだと引き継ぎにくい。メロディーはそのまま使われる場合とアレンジされる場合の両方があるよ。先ほどの例のように短いフレーズを延々とループする不自然なメロディーだと自然なメロディーに変化することが多くて別のメロディーになってしまうこともある。この挙動がスノの曲生成にどう役立つのかを考えてみようか。音色の引き継ぎの方は分かりやすいね。スノでミロの音を使うことができる。ミロの音はチープなシンセ音だから需要の高い音ではないと思うけど、レトロな EDM 系の曲を作るときは便利に使えるんじゃないかな。次にメロディーの引き継ぎについて考えようか。ミロのメロディーは基本的にかなり不自然。短いループをするから不自然ではなくて、長いメロディーを作らせても不自然だよ。もちろん好みの問題はあるんだけど、メロディーを作るならスノの方が優秀だね。あえてミロを使う理由があるとすれば、短いループの続くメロディーを作れること。今回の BGM もそうなんだけど、短いループを延々と続ける曲もある。シンプルな EDM 系の曲に多い構造だね。そういう曲を作るときには便利だと思う。そしてこちらの方が大きい話なんだけど、ミロはスケールを設定できる長所がある。スケールを変更して作った曲を参考として何曲か紹介してみるね。スケールを設定したデータをマッシュアップすると、スノがその音階に近い音で演奏してくれる。ただし変わったスケールを設定すると、普通のスケールに変化することが多いよ。この変化は先ほどの実例の時に触れたけど、音楽的にとても高度だから深くは触れない。アイデアで特殊なスケールを設定すると、スノも変わったメロディーを使いやすくなる。ただし普通のメロディーに戻ることも多い。簡単に説明するとそんな感じかな。前回の動画では解説できなかったから、今回はスケール設定を詳しく解説しようか。まずメジャーとナチュラルマイナー。これがいわゆる一番普通のスケール。メジャーは明るい曲、マイナーは暗い曲に一般的に使われるスケールだよ。その下の4つは境界旋法というスケール。古い時代の教会で使われていたものだよ。この境界旋法はジャズで再評価されて、現代ではモードと呼ばれているね。ミクソリディアンとリディアンは明るい雰囲気。ちなみに今回の BGM はミクソリディアンだよ。ドリアンとフリジアンは暗い雰囲気になる。フリジアンはレフラットという珍しい音があるよ。レフラットの音は普通の音楽ではあまり使われず、一部の民族音楽で多用される音なんだ。世界的にはフラメンコが有名。日本では琴でよく使われる音だね。フリジアンは民族音楽的な独特の雰囲気を出しやすいスケール。
境界戦法はこの他にもう一つ個性派の6リアンがあるんだけど、現在のアイデアでは使えないね。対応してくれないかな。メジャーペンタトニックとマイナーペンタトニックはメジャーやマイナーの使う音を減らしたスケール。シンプルで分かりやすい雰囲気になる。ロックでよく使われるスケールだね。ブルースはマイナーペンタトニックにソフラットの音を足したスケールだよ。ブルーススケールっていろいろあるけど、アイデアのブルースはマイナーペンタプラスソフラット。この追加されたソフラットも珍しい音なので、ブルーススケールは変わった雰囲気になるよ。ハーモニックマイナーとメロディックマイナーはメジャーとマイナーの中間のような存在。ハーモニックマイナーはゾー2度というちょっと変わった構造を持つスケール。これも変わった雰囲気を作れるスケールだね。スケールの解説はこんな感じかな。今日の解説はこの辺にしておこうか。すごく長い動画になってしまった。ミロはアップデートの頻度がすごくて、毎日新しい機能が追加されている。もう1回くらいは解説動画を作りたいね。説明できていない要素がちょっと多すぎる。ただ他の動画も作りたいから、次のミロ動画は2週間後くらいにするね。アイデアプラスマッシュアップの話は今回やったから、次回はミロの他の機能プラスマッシュアップの話かな。それじゃまたね。